それともう一つ。ここ最近、与党の国会議員の一人が、交通事故で亡くなっている。だが実は、それは交通事故などではなくて、誰かに金属バットで、頭を殴られて、殺されたのではありませんか。もし、そうだとしたら、なぜ、殺人事件を隠すんです。この殺人事件を捜査した刑事に、連絡を取って確認しましたが、問題の国会議員の死亡原因は、鈍器による頭部に対する強い衝撃だそうだ。そういう検視結果が出ているらしい。確かにこれだけなら、交通事故の可能性も否定できない。しかし凶器に使われた金属バットが見つかっている。しかも誰が犯人かも分かっているらしい。しかし、上からの命令で捜査が打ち切られたそうだ。凶器は見つかっている。犯人も分かっている。それでも、捜査打ち切り命令を出す。こんなことができるのは、一体どこの誰ですかね。警察庁長官の人事介入もできる。内閣人事局なら、捜査打ち切り命令を出せますね。証拠があるのかね。と幹事長が言った。吉岡が答えた。証拠はありません。しかし噂がある。一人や二人ではない。この千代田区の霞が関と永田町で数十人、あるいは数百人がそんな噂をしている。噂によると、この問題にも例のカルト集団が絡んでいる。8億円の国有財産を1億円で購入した男が所属しているカルト集団がこっちの問題にも関わっている。このカルト集団は霊感商法を財源にしているようだ。先祖の因縁やたたりで不幸になる。これを購入すれば不幸から免れる、などと人の不幸や不安につけ込み、高額な壺や数珠、
印鑑などを買わせる。高額な祈祷料やお布施名目の金品を要求する。信者への多額の献金要求をする。これが霊感商法だ。1980年代以降、国会でも社会問題として、たびたび取り上げられ、日本国政府に対策が求められた。警視庁などでは、悪徳商法の一種として、定義している。詐欺罪、恐喝罪が適用されるはずだが、加害者はなかなか罪に問われず、日本の被害者全体では、騙し取られた金額が、1年で20億円を超えたことも、あるという。2018年6月8日に、霊感商法対策の一環として、消費者契約法改正案が成立した。事業者が消費者契約の締結について勧誘をするに際し、その勧誘行為によって消費者が困惑し、その困惑のために消費者契約の申し込み、またはその承諾の意思表示をしたときは、これを取り消すことができる。だがこれは完全なザル法だ。これでは被害者が自分が騙されていることに気づけなければ、加害者を罪に問うことができなくなってしまう。霊感商法の加害者は、洗脳という手口を使う。洗脳された人間は、自分が洗脳されていることにも、自分が騙されていることにも、気がつけない。カルト集団に洗脳された人間は、ただ、カルト集団の言いなりになってしまう。そして、カルト集団と関わったことで、世間や親戚などからの信用も失ってしまう。そして、多額の献金要求に対処するための過重労働、自己破産、そして、その家族も道連れにされる。道連れにされた家族は、無理な献金要求と、借金返済に巻き込まれてしまう。子供の場合は、学校にも行かせてもらえず、
将来の希望は絶たれる。家族は辛労や過労のため、心も体もボロボロになってしまう。重い精神疾患を抱えたり、一生治らない体の不調を抱えることもある。そして、家庭崩壊。これが被害者だ。そして、被害者がいれば、加害者がいる。例えば、金属バットで殴り殺された国会議員だ。その男は、そのカルト集団と深いつながりがあった。カルト集団側からの人件費無料の秘書提供、無料の選挙活動協力、選挙投票日には、カルト集団の組織票、そして資金提供。その代わり議員は、カルト集団のイベントに参加したり、祝電を送ったりする。政権与党に所属する。国会議員とのつながりは、カルト集団の信用になる。そしてその信用が、霊感商法の餌食になる被害者を増やしてしまう。そしてカルト集団はさらに、懐柔した国会議員をカルト集団のための政治工作に協力させる。このカルト集団と関わっている与党の国会議員は、金属バットで殴り殺された男だけではないはずだ。つまりこのカルト集団は、あなた方、与党の国会議員の既得権益になっているということだ。このことが世間に知れると、あなた方は世間の信用を少しばかり失ってしまう。だが、あなた方にとっては、もっと深刻な問題もある。国会議員を殴り殺した加害者が、同時に霊感商法の被害者でもあるからだ。被害者の加害者に対する抵抗は、正当防衛とみなされる場合がある。そして、被害の深刻さによっては、加害者の命を絶ってしまっても、正当防衛が成立する場合もある。もし今回の殺人事件が、正当防衛で片付いてしまったら、そして、そのことを、自分が被害者だと自覚している大勢の人間が知ったら、大勢の被害者が、大勢の加害者を
金属バットで殴り殺そうと。考えかねない。この殺人事件を世間に隠したいのは、そのためなんじゃありませんか。私の個人的な意見を言わせていただければ、こういう場合は、被害者が加害者を金属バットで殴り殺したいと考えるのは当然のことのようにも思えますがね。その時、田原が吉岡に言った。吉岡、そこまでだ。もうやめろ。そして、田原は幹事長に言う。幹事長、大変失礼しました。我々、そろそろ、失礼させていただきます。そして再び吉岡に。吉岡、立て、もう行くぞ。話を打ち切られた吉岡は、不満そうだったが、田原の言うことに従った。田原と吉岡が出入り口に向かう。その時、幹事長が、田原に声をかけた。田原くん、その男。少し失礼なんじゃないかね。ことと次第によっては、こっちにも考えがあるよ。田原は幹事長を振り返る。幹事長、お言葉ですが、我々が今追っている殺人犯は、非常に危険な人間です。3人の被害者を拉致した。手際から見ても、並以上の身体能力を持っている。それに、非常に頭がいい。内閣の関係者を拉致するのは、相当優れた頭脳の持ち主でなければ、できないことだ。しかも恐ろしく、残酷で冷酷だ。この犯人を相手にすれば、我々自身の命も危ないんです。そこのところを少し察していただけませんか。それと、今の吉岡の話は、幹事長、あなたにとって、少し不愉快だったかもしれない。しかしこの話は、あなた自身の身を守るために、役立つ場合があるのでは。それでは失礼します。幹事長室を後にすると、吉岡が言った。
すいません、田原さん。すると田原は言った。あの幹事長に、一泡吹かせてやったな。あの幹事長が、一泡吹いた顔を、よく覚えておけ。そして、嫌なことがあったら、思い出せ。それとな。国会議員を金属バットで、殴り殺した男がいると、言っていたな。ええ。大至急。その男を探し出して、保護しろ。口封じの危険がある。わかりました。と、吉岡が言った。再生リスト32に続きます。